てた。お師匠様が僕に、料理を頼みたいから、後で来てくれって言われてたんだった。じゃあ、私も行くわ。今日は暇になったし、そっちを手伝うことにするよ。花壇のチューリップで、お寝坊さんってまだ咲いてないのがあるからね。お世話している人が気になったみたいで、もう春になったから起きてと言ってあげてほしいと頼まれたんだよ。はい。行ってみますが、うまくできるかな。そういうのだったら、得意ですよ。コマちゃんは、いつもはどういう風にやってるの？でっかい目覚まし時計を鳴らしてね、無理やり起こそうとしたんだけど、あんまりうまくいかなくってね。それじゃダメだよ。花を咲かせるには、太陽の光と水とね、適度な温度と、もう一つ、歌声だね。へえ、そういう方法もあるの。見ててね。先生嫌のね、この前みんなでハイキングにさあ、綺麗に咲いたね行ったよ。おたのつまりね、植物もね、愛情をたっぷり注いでやるのがコツなんだよね。なるほど。今度やり方を教えてよ。いいよ。おはようございます。おはよう。よく眠れたかね。はい。コマちゃんは、まだ寝ていたかね。ええ。なんなら、私が起こしてきましょうか？いや、自然に起きてくるのを待った方がいいよ。遠慮しなくていいですよ。優しく起こしますから。待ってくれ。怖い顔を見てしまうことになるぞ。何を言ってるんですか？あれ？どうしたの？手に恐ろしきは、ハムスターのあくび、なんだよ。本当ですね。